阪神競馬場第4競争出走各馬の入場です。メイクデビュー阪神ダート 1800m 混合戦2歳新馬戦では、メンバー9頭をご紹介してまいりましょう。まず1番はラニの3区です。グレイス・オブ・ゴッド、484キロです。国分優作、54キロです。2番はエスケンデレアの3区、見てくれこの足、516キロ、岩田未来、55キロです。3番は北高樽前3区、ゴーギャンです。534キロ、和田隆二、55キロです。4番はコーパノリッキー3区、ペプチド・ソレイユ、496キロ、横山和夫、55です。5番はアメリカサンバ、ジャスティファイの3区、ドナ・スウェット、462キロです。坂井隆生、54。6番はロージズ・インメイの3区、ヘイ・チャン、488キロ、鮫島勝馬、54。7番はストロングリターン3区、三船です。506キロ、松山康平、55キロ。8番はアメリカンペイトリオットの3区、ボストンコモン、456キロです。横山武史、55キロ。9番はディーマジェスティの3区、ワンダーカラフル、494キロです。吉田隼人、55キロでの騎乗です。以上、メンバー9頭、阪神競馬第4競争メイクデビュー阪神2歳新馬戦ダート 1800m の競争出走メンバーをご紹介しました。発走までは今しばらくお待ちください。阪神競馬場午前中最後第4競争はメイクデビュー阪神2歳の新馬戦ダートコース 1800m9 頭混合戦です。正面スタンド前のゲートイン、芝ダートともに寮のコンディション、明るい日差しの阪神競馬場です。見てくれこの足、ゲートイン4番のペプチドソレイユ、これから促されます4番ゲートに向かいます。ペプチドソレイユゲートイン、9番のワンダーカラフルが最後に促されます。新馬戦9頭全馬ゲートインが終わります。係が離れます。体制完了、スタートしました。少しバラッとしたスタートになりました。三船が少し後ろから先行争いですが、ヘイチャンプ、ドナスウェット、まず前の位置、最内から接近1番のグレイスオブゴッド、そしてその後の集団、勢いよくペプチドソレイユが単独4番手に上がって、内は2番の見てくれこの足、その後方から間ゴーギャンを置いて、最内からボストンコモン、そして外からはワンダーカラフルが接近、一番後ろから運ぶ7番の三船という体勢です。各は1コーナーカーブし終えて、3
さあ前馬が今2コーナーへと入っていきました。まずはコーナーワーク1番のグレイスオブゴッド、先手を奪ってリードは1馬身です。2番手5番のドナスウェット、3番手6番のヘイチャンプ、内から接近4番のペプチドソレイユ、4番手から3番手へと接近、3馬身開きました。さあ外スーッと今7番の三船が今まくっていって今単独の5番手の位置まで上がりました。あとは9番のワンダークルフ若干促して、その後方から内2番の見てくれこの足、8番のボストンコモン、1番後ろになっている3番のゴーギャンという体勢です。さあ各馬がこれから3コーナーを迎えます。1番のグレイスオブゴッド先頭です。さあスタートしての 1000m は1分6秒3、ゆったりとした流れ。2番手の位置ですが5番のドナスウェットがつけています。3番手の位置6番のヘイチャンプ、4番手内からだ半分差4番のペプチドソレイユ促している、5番手に7番の三船がつけまして 3,4 コーナー中間です。前の5頭が後続に7馬身から8馬身リードを取っている。あとはワンダーカラフルゴーギャン、そしてその後にはさあ2番の見てくれこの足、さらには8番のボストンコモンなど、先頭は第4コーナーカーブから直線に向かいました。さあドナスウェットヘイチャンプ、ドナスウェットヘイチャンプ、1番大外7番の三船です。そして内応戦するように1番のグレイスオブゴッド、そしてようやくエンジンかかったか4番のペプチドソリュー、じわりじわりと前に接近してくる。残り200を通過した。さあ前の争いですが、ヘイチャンプドナスウェット、ヘイチャンプドナスウェット、内からはペプチドソレイユ、ペプチドソレイユ抜け出したドナスウェットにペプチドソレイユ、ペプチドソレイユ最内で差し切ってゴール。最内を通りまして最後は力強く抜け出しております、捉え切っております。4番のペプチドソレイユ、コパノリッキー3区鞍上は横山和夫騎手、そして2番手ですが5番のドナスウェット、その後6番のヘイチャンプ、あとは7番の三船以下続いております。阪神競馬第4競争勝ちタイムですが1分58秒1、上がり 800m は51秒7、 600m は38秒3でした。4番手追走4番のペプチドソレイユ、ロスなく運んで最内を通りまして最後は直線鮮やかに差し切っております。1着4番ペプチドソレイユ、2着は5番のドナスウェット、3着6番ヘイチャンプ、4着7番三船、5着は1番のグレイスオブゴッドで点滅を始めております。勝ち馬確定のご案内がありますので、お手持ちの勝ち馬投票券お捨てにならないようにお待ちください。阪神4レース最後は内からもう100を切ったぐらいでしたかね、スパッと上がってきましたね、はい、4番ペプチドソレイユ、横山和夫騎手、この馬が初勝利を挙げています。ドナスウェットヘイチャンプと先行勢2、3着という結果ですね。阪神の4レースの新馬戦でした。ペプチドソレイユはコパノリッキーの3区、お母さんをこう遡っていきますと5代母にワンスウェードという馬が出てきて、この馬がテイムオペラ王のお母さんという、そういう血統にもなっております。阪神4レースちょっと上位と後ろと、ね、差がだいぶできたというゴール前でしたけれども、4番ペプチドソレイユが最後内から抜けて初勝利となっています。そして2着がドナスウェット、3着ヘイチャンプの順番で上位入線です。ペプチドソレイユは人気に応えておりましたが、2、3着がやや人気薄ですね。5番ドナスウェット6番人気、6番のヘイチャンプ7番人気、4番5番6番1番人気、6番人気7番人気です。単勝4番 2.7 倍、枠連4号 16.6 倍、馬連4番5番 23.0 倍、馬単4番5番 38.2 倍、三連複4番5番6番 113.1 倍、三連単4番5番6番 425.7 倍です。確定までお待ちください。